正面普通福井行きは10時15分です。続きまして同じホームの向かい側2番乗り場に停車中の列車にご乗車ください。ホーム上雪が積もっている場所がございます。ホームご通行の際はお足元にお気をつけください。まもなく小松です。お出口は右側です。これじゃない。